ひろしのぼっちキャンプ。うわ、これ結構な山だねこれ。素晴らしいじゃないかここは。あら、またいいの出てきた。千葉南房総の森で一人ぼっちの時間を過ごします。よし。わーお。いい焼き具合。5月21日夜10時放送、お楽しみに。